はい、お疲れ様です。今日もね、名著をやっていきたいと思うんですが、来ましたね、インリンのピックアップ、そして、モチーフガチャ来ましたので、今回はですね、分回して、両方ね取りたいと思います。まあ無凸っていうか一体ずつでいいので、もう絶対に欲しいので、取りたいと思います。いきますか。結構ですね、ガチャ券も配られてますよね。まあ、キエン自分ね、回したんですけど、1体確保して、キエンの武器も回しましたが、その後すでにこの星越えが7600の、ガチャ石も37個溜まってる状況なので、まあ、来るでしょうという感じで行きましょうか。さあ、行きましょう。インリン、10回集音。ちょっと待てよ。今何回回しているのかというと、キエンを引いた後に1回だけだね。はい。ほぼなし。はい。行きますか。10回ずつね。行きましょう。いや、このね、ゲームのガチャ渋いっすね。星4。はい。はいはい。いいでしょう。いや、どうだ?行くか?ガチャ石だけで出てほしいけど、行かないね。星4。残り17ね。いや、武器も引かないといけないから、いや、ここはほんと早めにね、来てほしいんだけど、はいはいはい、参加は嬉しいですね。参加はね、はい。いや、そうこう言ってる間に30連終わりました。いきますか。いや、キャラはね、すり抜き、あ、来ましたね。うい。頼む。草。おい。さあ。はい。はい、はい、はい、はい。えい!来た?来たんじゃない?おい!ふぅ!いや、いいよ。かなりいいよ。かなりいい。40連ぐらいで来たのか?ねえ、40連で来たよね。はい、ということで、無事インリンはゲット。そして、これも行くからね。いや、星越えだけで行ったらかなり熱いよね。で、このゲームのいいところは、専用武器に関してはすり抜けがないので、80連回せば絶対に取れるのだが、これもうギリギリだね。純粋に80回か。天井まではね。さあ、行きましょう。いや、なんとか星越えだけで来てくれ。来ないね。はい。この今週の英氏もね、結構強いんで、増幅器の中では。まあ自分はね、モチーフ取るんでいらないんですけど、まあこのね、今週の英氏はおすすめできますね。前回ですね、増幅器のガチャのね、武器の比較やってるんで、これもね、ぜひ見てない方は見てほしいなと思いますが。いや、でね、星越えが、これ30連目。腰越えがなくなっていく。はい。いや、これ30、これ40。いや、これで来ないと、40、あ、来ないんだ。来ないんだ。はい。これで腰越えがなくて、月相まで費やされていく。いや、来い。あ、なにこれ、最初金色っぽいのにな。あー、出ないんだね。これは何?いいの?カテンツァ。さあ、ということで、月相でなんとかいける?月相でなんとかいけて、ここら辺で出てほしいね。ここらで。あー、来ねえ。いやー、きついぞ。月相が足らない。さあ、行きましょう。大人の力をね、ちょっと使ってきましたけど。はい。これで何連なんだろう ?60 ぐらいかな。まあ、行きましょう。いや、怖い。これね、ちょっと金色っぽ、あ、来た!うえ!いや、いいね。ちょい課金で済んだぞ、今回。これね、ゲットだから。はい、来ましたね。インリンの専用武器。これね、めちゃくちゃ強いんで、クリ率がね、かなり上がりますから。いや、嬉しい。はい。ということでですね、今回はインリンと、モチーフ武器両方ね、取りましたが、無課金の方はですね、今後、今士だったり、強いキャラがね、出てくるんですけど、まだ性能がね、わからないので、ちょっとペンディングして、
次出るキャラの性能がね出てから考えるっていうのでもいいのかなと思うので、ぜひですね性能の方はですね動画また上げていきますけど、無課金の方はですねその辺のね、様子見をしてちょっとね待ってからね回すのでもいいのかなと思いますね。はい、このチャンネルではですね引き続き名調のね動画いろいろ上げていきたいと思いますので、ぜひチャンネル登録だったり高評価などよろしくお願いいたします。それではお疲れ様です。